鍵盤道をね必死こいてやってたこの7、8年なんか何だったんだというか、なんか全部台無しにしちゃったなって気もしたし、負いたくない責任しょっちゃった感はあったな。ほんと DIY の果てにこれなんだったらこれはクソだなと思ったもん。本当にさ、涙ながらに見れてよかったっていう人が目の前にいても達成感なんかなかったね。ファイスタンダード期待してる方いっぱいいらっしゃると思うんだ今日。でもごめん今日はやらないわ。自分が自分に課した役割はちょっと違うのかなって。かっこ悪くなってもちゃんと伝えようとする。俺は横山健っていう人間で、それ以外にはなり得ないし、それ以外にもなりたくないっていう。